Yahoo ショッピングで見つけた充電式掃除機。わざわざ掃除機を出さなくても、テーブルのそば、車の中でさっと掃除ができそうなので注文してみた。この充電式掃除機は、バッテリー内蔵、一体化されていて交換ができないから使い捨て。でも、安いから2台注文し、しばらくしてから宅配便で届いた。送り元は中華人民共和国。注文をまとめて日本へ輸出。宅配便で個別配送なんだね。これは、Amazon の国際郵便で届くのとは違って安心感がある。肝心の掃除機、充電器はなく、付属の USB コードで充電する。コードにはインジケーターがついていて、充電中は赤、充電が終わると緑の表示になる。時間は約1時間ぐらい。充電器とかいらないので、ゴミが少なくて済む。バッテリーは世界の工場、中華人民共和国の製品。充電式の電気製品ってこれから増えていくんだろうな。実際に使用した感想は、お値段相当の性能かな？ゴミは普通に吸い込むけど、ちょっと非力。ゴミが目立つ時にすぐ掃除できるのが便利。